まゆみさん。はい。いや、なんでもないです。あ、そうですか。あ、まゆみさん。何ですか？やっぱりなんでもないです。もう、あ、まゆみさん。何ですか？いや、なんでもないです。何なの？何度も振り返らせたくなるほど、美しい髪にする。ヘアドライヤー。